バッテリー設計まあとりあえず戻すかな。やっぱり緊張するな。緊張。引かないからね、魚だね。ダメですね。どうですか。ああ、あの辺で全然70メーターライン当たりが1回もないですね。じゃあなんか釣れてんすかね。あれ、糸よりもう全くに当たりない。お、来た。うん。あ、意味がわかんねえな。そこそこな、そこそこじゃない、そこいとよりだな。まあそういう気分になりますよね。同じ魚ばっかだと。お、また来たよ。あ、バレた。糸よりがいるな。
あ、練習してるんですね。急がれてやろうと思ったけど途中やめた。風の波に乗ってさ、スイスイ。さあ、これで今日は手伝わないでほしい。はい。前持った方がいい。前を掴んで。これで